合同会社トークリエイトの影山ひかるです。ということで今回なんですけども、今回はですねファッションに関する動画です。で今回のファッションの動画なんですけども、スニーカーですね。スニーカーをテーマにですね、私のコレクションっていうか、まあ今ですねヘビーローテーションしているスニーカーですね、こちらをお見せしていきたいと思います。で結構ですね私の動画っていうのはリザードばかりをねご紹介してるんですけども、まあ、他にもですね実はアディダス、ナイキ、コンバースなどなどいろいろあってですね、それ要所要所のポイントがあります。でその靴の選び方とかですね、非常にコスパの高い靴の選び方なんかもこの動画でシェアをしていくので、ぜひですね参考にしてください。でまずなんですけども、まあ靴ってですね結構、おしゃれの中でも重要な位置を占めるんですね。で、要は上ですね、トップスボトムスを合わせて最後靴で締めるんですけども、その靴でですね全体のバランスを取ります。で要はトップスボトムスを合わせていって最後のシューズの部分で色味を中和させるっていうような感じですかね。でそれを、まあ、このスニーカーっていうものが、うまいことバランスよく中和することで、全体的にねこの人おしゃれだっていう風なね、認識で見てもらえるので非常に重要な部分になります。だからごちゃごちゃしたものとかもマジで選ばないし、まあだからこのトップスとボトムスに合わせるんだったらこの靴かなみたいな感じで全体的なバランスで選んでいくんです。でちなみになんですけども、私っていうのは ZOZO タウンとかで買うんですね。 ABC マートのアプリとか、他にはまあロコンドのアプリとかで買うんですけども、特に ZOZO タウンと ABC マートっていうのはタイムセールがめちゃくちゃ安くなったりするんですよ。でこれっていうのは通常、まあ、ABC マートの実店舗の方で売ってるスニーカーと同じものが半額になったりするんで、絶対この ZOZO タウン、ABC マートのタイムセールっていうのはチェックしてください。ここで買えると本当に、この靴がアディダスのスタンスミスがなんと 45% オフとか普通じゃありえないんですよ。リーボックのポンプフューリーが 50% オフとかね、あれっていうのは結構1万8000円とかするものが9000円で買えちゃうんで、このタイムセールとかをチェックするっていうのも一つですね。なので、スニーカーぜひですね、その部分っていうのはチェックしてください。これ ZOZO タウンでもウェアとかも全部そうなんですよ。トップスとかも、タイムセールで一気に安くなるんですけども、やっぱり靴っていうのは一番分かりやすいんですよね、基準が。だから非常に選びやすいです。なので、今回で、まあ、スニーカーとかいろいろご紹介していきますけども、ポイントとかもね押さえつつ学んでいってほしいなと思います。でちなみになんですけども、私がこうやって教える知識とかあなたにお伝えする知識っていうのは、本当に何十万とかの価値があったりする話なんですね。なんでかっていうと、私にこの話を教えてくれたのが何十万何百万自分の自己投資に費やした人が教えてくれたノウハウというか選び方だからです。だから、普通に聞く話ではあるんですけども、実は数百万の価値があったりとか数十万の価値があったりする話をするんですよね。でファッションって一概に言われたとしても分かんないですよね、教えてくれる人がいないと。なので、例えばすごい恋愛が上手い方にですねこうファッションのスキルを教えてもらったら、やっぱりモテコーデっていうのが分かるわけじゃないですか。でも恋愛が全然、ね、苦手で、まあ、普段モテない人たちが着てる服を学んだとしても、それは決しておしゃれではないわけなんですね。で大前提、おしゃれの大前提としてシンプルというものがあります、ね、僕はボーダーが好きだ、私は、チェック柄が好きだ、こう千鳥格子が好きだとかね、特にこういう系でかいロゴが出てるやつが好きだとかね、言ってる人もいますけども、究極ですねシンプルが一番いいんですよ。でおしゃれは誰のためにするかっていうと、一緒にいる相手のためにするんです。わかりますか？これは
勘違いしてる人が多いんですけど、自分がなんか高級感を出すためにするっていう人もいると思うんですけども、一緒にいて恥ずかしくない相手のためのファッションなんです。これが、マジエルの思うファッションのテーマなんですね。相手といて嫌味じゃない。例えば一緒にいる相手がもうヨレヨレの T シャツに、もうグッダグダのなんかダボダボのパンツに、もう靴がめっちゃ汚かったら一緒にいたいと思わないじゃないですか。やっぱり一緒にいる人っていうのは清潔感があって、まあ最低限一緒にいても恥ずかしくないファッションをしてる方が絶対にいいわけです。これは一緒にいる相手の価値を高めるっていう効果もあるんですよね。どういうことかっていうと、一緒に例えばご飯を食べている間柄で相手のことをちゃんと立てれる人っていうのは相手のためにファッションをします。そして相手に嫌味感が映らないように、すっごい高いようなブランドでまとめるとかじゃなくて、一緒にいる人はスッキリされた洗練された人だ、清潔感のある人だ、だからこの人も安心できる、第三者の目から見た時にそう思われるっていうことですね。で今回はですね、その、特におすすめの靴スニーカーっていうのを、マストアイテムみたいなところをですねお伝えしていくんで、ぜひ楽しみにしておいてください。ということでスニーカーコレクション行ってみたいと思います。まずなんですけども、こちらナイキのエアーホース1でございます。まあ、このスニーカーはですね、ファッションをするにあたっても定番ですね。ナイキといえばシンプルなものはこちら。ちょっと汚れてるんですけども、まあこのね、ナイキのエアホースは見た目ドシンプルです。はい。で、ワンプレートロゴがついてる。ね、このワンプレートのロゴがあるのが、まあちょっといい感じに見えるということですね。で、上を例えば黒のボトムス、スキニーパンツにして、さらに上は、ちょっとビッグシルエットでもいいですし、あとは、レイヤードにして、重ね着をしてワイラインシルエットを作り上げてもいいですね。とにかくですね、ファッションはシンプルが一番いいので、そういう意味ではこのナイキのエアフォースワンも嫌味じゃないですね。よくハイブランドとかの靴を履く方おられますけども、あれは、まあ、他の動画でも私言ってるんですけども、めちゃくちゃ合わせにくいんですよ。だから例えばこのナイキのシューズを見た時に人はどう思うか、一般の人はどう思うかっていうと、嫌味じゃなく、あ、おしゃれだなって思うわけです。わかりますか？例えばここに、そうですね、わかりやすい例で言うとルイ・ヴィトンの靴だった場合、ルイ・ヴィトンって LV っていうロゴがめっちゃ入ってるんですよね。入ってますよね。まあ、もちろん入ってないのもあるんですけども、あ、ヴィトンの靴かって思われるわけですよ。で、その時点で、うわ、めっちゃ金かけてんなとか、いらない考え方を相手に植え付けてしまうんですよね。あ、この人お金持ちなんだとか、あ、この人頑張ってこれ買ってんだとかね。そういう余計な考えっていうのは邪魔なんですよ。じゃなくて、あ、この人ファッションに気を使えるんだっていうモードになるのがこれです。まあこれから全部紹介する靴はそれ系で考えてもらえればいいと思います。で、本当に高くなくていい、1万円前後の靴って全然いいんですよ。うん。なので、その一足に何十万の靴を履き潰すんだったら、その分何十足そのバランスのいい靴に変えた方がいいです。はい。これは車とかも一緒です。例えば俺はベンツに乗ってるとか、俺は何百万何千万のまあ何々を持ってるとか、人によってそれをすごいと思ってくれる人って少数派なんですよ。むしろ、え、何それ嫌味とか、え、何それみたいに風に思われることが多いんですよ。だから無駄なんですよね。例えばお金好きが寄ってきたりするわけですよ。でもそれって危険じゃないですか、リスキーじゃないですか。だから普通にこの人っておしゃれだなって思われる方がいいので、まあ例えばこういうエアーホースワンですね、これ1足目です。で、2足目。はい、最近私が動画レビューしまくってるリザードです。リザード、いろんなね、スニーカーが出てますよね。ドコーンってロゴが入ってるやつとか。で、私はあえて、その、でかいロゴを買わない理由はそれです。まあ、これリザードですね。まあ、価格帯もそこまでね、高くないですし、まあ、今話題の YouTuber ヒカルさんが履いてる靴、ブランドなわけなんですが、まあね、若干、あ、リザードだって思われるんですけども、パッと見、まあ、おしゃれですよね。だし、高級感もあるし、
この黒っていうのは非常に他の、ね、トップスボトムスに合わせやすい。なので、非常にファッションがしやすい。で、パッと見、あ、この人は清潔感ある人だって思われやすい。わかります？それ以外のことはあまり思われないんですよ。まあ、いい靴履いてんだろうな、ぐらいですね。5万ぐらいかな、ぐらいですね。それだったらまだそこまで嫌味じゃないです。例えば、クリスチャン・ルブタンのようなトゲトゲがいっぱいある、スタッツがいっぱいあるような靴っていうのは、なんかこの人嫌味だなっていうふうに受け取られやすいっていう話ですね。うん。だから、こういうリザードでもいいなって思うのは、そのシンプルだし、高級があるからですね。そして続いて、まだ履いていないんですが、こちらでございます。以前ね、第2弾のリザードコレクションの方でですね、お伝えしましたが、これもリザードですね。これちょっと抵抗あったんですよ。なんでかっていうと、この、ね、以前の動画でもお伝えしました、このロゴ。ロゴがですね、あまりかっこよくないんですよね。まあ、こんなこと言ったら炎上しそうなんで、うん、嫌なんですけども、まあ、靴紐で隠れるからいいかな、みたいな。で、まあ、金かっこよかったんで、まあ、とりあえずね、勢いのまま買ってしまったんですけども、これは、ソールが黒なので、まあ、黒に、一色、ね、単色の色があるんで、これは、リザードのトップス、ビッグシルエットと合うじゃないですか。金の文字と一緒に合うんで、これは全然いいんですよ。で、これに、例えば赤が入ってきたりすると、もううるさいんでダメですね。例えば、カラフルな靴ってあるじゃないですか。青、黄色、緑、赤、何々使ってます、一足にって言った場合、ファッションめちゃくちゃ怪しい、難しいんですよ。難しいですし、ごちゃごちゃしすぎてる。だからシンプルなものが一番いいっていうのは、まあマジルの持論でもあるんですけどね。はい、こういうのもあります。ということで3足目いきましょうか。3足目はですね、こちらでございますね。指が入りました。はい、これもまだ履いてないんですけども、これも、スタン・スミスなんですよ。で、スタン・スミスって、私他にもスタン・スミス持ってるんですけども、こちらもスタン・スミスですね。はい。形、フォルムは一緒なんですが、ただ、ここ違いますよね。ここにスタン・スミスおじさん、いつもいるこのおじさんがいないわけですよ。だからすごく限定性があって珍しいなと。で、普通のスタン・スミスには替えの紐っていうのはついてないんですね。で、スタン・スミスちなみに言うと、9000円前後、1万円するんですけども、これは、ゾゾタウンか ABC マートの限定モデルなんですね。スタン・スミス、中のソールが愛って書いてるんでね。バラを加えたスタン・スミス、可愛いなと思って。これはワンポイントですね。こう、靴紐で隠れるんでわかんないですけど、脱いだら、何このスタン・スミスって言われるんですね。面白いですよね。で、すごくシンプルで、まあ一色、ね、スタン・スミスといえばこの、ここの部分が一色展開。緑とか青とかありますけども、これは赤ですね。なので、ちょっと映える感じで、ワンポイントちょっと、映えさしてるんですよ。映えさしてるというか。で、ぐちゃぐちゃしてないし、うるさくないですよね。で、どんなファッションにもすごい合わせやすいです。このスタン・スミスっていうのは合わせやすいんですよ。単色系ですからね。うん。いろんな色が混ざってないから、例えば上にワンポイント赤い、なんか色が入ってる、トップスを当てがってもめちゃくちゃ合うんで。で、ボトムスはうるさくしない。できるだけ3色以内に抑えるのがいいですね。ジーンズは、インディゴブルー。そして、トップスは黒。で、下は白っていう形ですね。まあ、ワンポイントこのトップスの中に赤色が1点入っていれば、3色から4色でも全然いい感じでまとまります。で、これもリザードに合うから買いましたね。ちなみに言うと、あ、これ高そうだなって思うじゃないですか。1万5000円ぐらいするかなと思うじゃないですか。これ6000円っす。確か6000円。こっちが5000円ぐらい。だから買ったんですよ。特にですね、こういったモデル、スタン・スミスっていうのは値下がりしないんですね。定番アイテムっていうのは。値下がりしにくいんですけども、まあ、最近 ABC マートとか ZOZO タウンのタイムセールを狙えれば、これ系っていうのは安く手に入ります。はい。なのでこれをおすすめします。はい。まあ、こういうのはおすすめですね。そして、こちらです。アディダスといえばもう一足ありますね。スーパースターでございますね。こちらスーパースター、アディダスのスーパースターでございます。これも、
安く買いました。これも5000円ぐらいで買いました。あのスーパースター定価1万円前後しますね。まあちょっと色移りしてるんですけども、これも赤のワンポイントで、このスーパースターってこれもですね、非常にジーンズとかに合うんですよ。で合わせやすいし、まあ中も履き心地が良くて、まあ靴ずれしにくかったりするんで、これもファッションのマストアイテムですね。で、アディダスは絶対にこの2足ね、スーパースターと、スタンスミス、この2足入っとけばもう全然定番でいけます。一緒に歩いてても普通です。普通、嫌がれもしないし、めっちゃ悪目立ちもしないし、おーすごいっていう風にもならない、いて安心感を与えられる靴です。はい、じゃあ続いていきましょう。続いてですね、こちらちょっとですね、これは遊び心満載でございます。コンバースのオールスターですね。まあちょっと三河健一的な感じかもしれませんね。ギラギラしてます。でこれもあんまり履いてないんですけども、これもですね、そこまで履き心地は悪くはないですね。でこのコンバースなんですけども、限定だったかなんかで、まあ安かったんですよね、これも。で、まあちょっと、ここまですると派手すぎるんで、まあどうかなと思うんですけども、派手なものでも、なんて言うんだろう、シンプルな中にこういう派手さがあるものっていうのは全然許せるんですよ。悪目立ちしないっていうかね。パッと見て、わ、なんだこの靴って思うかもしんないですけど、オールスター。あ、コンバースでこんなの出てんだ。面白いなって思われるところを狙ってる感じですね。で、ここに上にワイドパンツとか履いて、黒のワイドパンツ履いて、上は白系で統一するとかね。そういう風にしたら、まあこれもですね、ワンクッション、単色なんですけど、あ、ちょっとおしゃれかもって思ってくれるんですよ。はい。なのでこれを買いましたね。はい、だったでしょうか。スニーカーでファッションっていうのはどんどん広がっていくんで、スニーカーのね、その法則性をマスターすれば、いろんな展開がファッションができます。でまたですね、やっぱりファッションっていうのは人のためにするっていうことを忘れないでください。でそうすれば一緒にご飯行った時も恥ずかしくないですし、もしですね自分に自信がないっていう場合はファッションから変えていくことで、大きな自信を手に入れたりとか、女性とご飯行くときも恥ずかしくない格好が選べたりとかするんで、まあまたですね、このチャンネルで、女子受けするマジックの公開とか、そういったものもしていくんで楽しみにしてください。そして、チャンネル登録とグッドボタン、ぜひお願いします。コメントもね。ということで、合同会社トークリエイト、影山ひかるでした。マジェルチャンネルでした。あざ、マジェル。